ノーマル後期が増えてるんですよね、セルシオね。こちら前ね、ご紹介したC タイプインテリアセレクションでまだ残ってますね。これさ、確かユーロ距離が10万6000、18年式だから最終年式だな。ゴールドエンブレムにホイールがあれですね、17インチに変わっちゃってるから、ユーロはもともと18インチなんで、今留守みたいでね、誰もいないです。中は黒革ですね。黒革ないっす。距離が浅いんですよね、これね。まだ4万7000キロ。ここに置いてあるのが29万。純正ホイール、距離が14万6000。まあライトなんかも磨けば綺麗になるから。純正ハーフにタンクスポイラー付き、シャークアンテナに変更になってますね。でゴールドエンブレムだ。マフラーカッターかな。